どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、今 20% キャッシュバックっていうキャンペーンがね、1ヶ月2ヶ月ぐらい前から始まって、だんだんね終わりに近づいてきてるのかなっていう感じで、まあ新しいキャンペーンがねそこまで出てきてないのがねちょっと最近の印象なんですけども、今11月に入って、まあ今からでもね、間に合う20% キャッシュバックのね、キャンペーンをね、ちょっと一応まとめてみましたので、今回ね、動画にさせていただきました。それではね、今日紹介する動画は、まあ、ほとんど、個別で動画にさせていただいているものなんですね。ですので、まあ、私のチャンネルの動画をね、まあ、ほとんど見てるよっていう方はね、そこまで新しい情報っていうのはないのかもしれませんので、その点だけご注意くださいね。まずはじめに、こちらですね。JCB の、デビットカードなんですけども、こちら、みずほ JCB デビットということで、こちら JCB のね、キャンペーンに載せれるんですよね。ですので、こちらの対象の、こちら、両方とも対象のカードなんですけども、こちらを、Google Pay、Apple Pay に登録して、クイックペイで支払うと、20% 還元キャンペーンに載せられることができます。で、上限は1万円までとなっておりまして、期間が12月の15日までというふうになっております。で、次に、紹介するのはですね、みずほウォレット。まあ、こちらは、先ほどのみずほ銀行の、みずほ側がやっているキャンペーンの 20% キャッシュバック。で、こちらも、上限が1万円の、20% キャッシュバックという感じで、12月の15日までね、やっております。で、このみずほ銀行の方のキャンペーンはですね、まあ、分かってる通りみずほ銀行のキャンペーンなんで、まあ、みずほ銀行のね、口座がないと、まあ、利用できないので、もしこれから参戦したいっていう方はみずほ銀行の口座開設が必要となってきますんで、まあその点だけご注意してください。で、この JCB のキャンペーンに関しましては、まあ JCB のね対象のクレジットカードでしたら、参戦することが今からでも可能です。で、対象のカードもですね、概要欄に、登録のね URL 載せておきますんで、まあそこで、エントリーできるかどうかで判断するのが一番簡単なんじゃないかなって個人的には思いますんで、まあそちらに登録できて、クイックペイで支払うと、まあ 20% 還元という感じになっております。次に、三井住友ビザカードですね。昨日になると思うんですけども、まあ午前中にね、こちら、エブリプラスがね、新規発行終了しますっていう風につぶやかしていただいたんですけども、こちら三井住友ビザカードエブリプラスというクレジットカードなんですけども、こちらが今月末で、新規発行終了します。で、こちらね、年会費無料のクレジットカードだったんですけども、まあ、こちらが終わってしまうということで、まあ、こちらのキャンペーンは、三井住友ビザカードに、まあ、新規入会して、V パスってアプリにログインしたら、キャッシュバック対象という感じになりまして、対象支払い金額は6万円までで1万2000円が最大のキャッシュバックというふうになっております。で、入会が12月の27日までっていうことになっておりますんで、まあこちらまだ1ヶ月以上ありますんで、まあ今からでもですね、こちらの、三井住友カードのキャッシュバックは狙います。で、この三井住友エブリプラスのクレジットカードなんですけども、 ID っていうね、電子マネー、ID っていう、Apple Pay、Google Pay に登録して ID で新規にね登録すると、まあ2000円分の ID がね無料で使えますっていうキャンペーンをね、まあやってるんですよね、独自で。ですので、まあもしね発行される際はですね、ぜひこちらも、利用していただけたらなと思います。こちらの期限が、来年の2月の29日までとなっておりますので、この ID の、ね、キャンペーン時代は結構長いのでね、おすすめとなっております。で、このエブリプラスなんですけども、こちらは今現在ね、ポイントサイトにね案件がありますんで、そちらでね、新規発行&利用で、まあ、3000円ぐらいしかもらえないんですけども、もし発行するのであればポイントサイトをねぜひ通してね発行されることをお勧めします。まあそれで、3000円もらえますんで、まあ合計でね6万円までね利用する人は、
1万7000までね、キャッシュバックが受けれるみたいな、まあ、合計金額をね合計するとそんだけになりますので、まあもしよかったらぜひ狙ってみてくださいっていう感じですかね。それではですね、こちらの、三井住友ビザカードの、キャンペーン、まあ対象支払い金額が6万円まで利用すると、1万2000分ね、キャッシュバックっていうものなんですけども、まあこちらはですね V パスっていう、スマートフォンのアプリにログインしていただきます。そうした上で、まあカード入会後ですね、カード新規入会後、V パスというログインにした後利用していただくんですけども、こちらの、三井住友ビザカードのキャンペーン自体は、ID でもクレジットカード決済でも対象です。ですので、まあ、あの支払い方法はね、あの迷わなくていいっていうものなんで、まあ、そこだけね覚えておいていただけたらなと思います。最初に説明した JCB のキャンペーン、まあ、みずほもそうなんですけども、全てクイックペイの支払いとなっておりますんで、それでねあの間違えちゃうとね結構もったいないんで、あの私も一回やりましたんでね気をつけてください。それでは次にですね、アメリカンエクスプレスの、クレジットカードを持ってる方対象にはなってしまうんですけども、アメックスの、ね、クレジットカードにも、最近ねドドドットで 20% キャッシュバックのオファーが、続々と来ておりまして、まあもうちょっとね何個か終わってしまったんですよね。家電量販店で 20% キャッシュバックとか、ニトリとかね、そういう、なんですか、ホームセンターで 20% オフとかもありましたし、居酒屋とかのね、20% オフキャンペーンもあったんですよね。で、今は現時点継続されているものだけ、今回紹介させていただこうかなと思うんですけども、アメックスの、アメックスのキャンペーン、スーパーのキャンペーン、あなたの街のスーパーマーケット 20% キャッシュバックっていう感じで、まあ対象のスーパーは限られてはしまうんですけども、20% ね、キャッシュバックキャンペーンが行われています。まあこちらは11月の30日までという風になっておりますんで、まあ今から入会してもまあギリギリ間に合うかなっていう感じですね。まあ 20% キャッシュバックっていう感じになります。まあこちらも、最大は1万円までの割引という風になっておりますね。次に、アメックスドラッグストアキャンペーン。こちらも同じように 20% で最大で1万円までというふうになっております。こちらはですね、12月の15日までね、キャンペーン自体はやっておりますので、まあまだ今から登録してもね、全然間に合うかなっていう感じですね。で、あとね、それ以外に、モスバーガーとかね、今私に来てますね。20% キャッシュバックキャンペーンとして。で、あの、このスーパーとドラッグストアは残念ながらね、全ての人に来てるキャンペーンではなさそうなんですよね。まああのこの来るタイミングもちょっと人によって違うみたいなんで、まあちょっと運に左右されてしまう部分もちょっとあるかもしれないんですけども、まあこういうキャッシュバックキャンペーンも今アメックスでやっておりますんで、ここ1ヶ月2ヶ月ぐらいのこのアメックスのキャンペーンのね 20% キャッシュバックキャンペーンは本当にすごいですね。おそらくいろんな会社のいろんな 20% キャッシュバックキャンペーンが続々と出たのを受けて多分ね出してきてるんじゃないかなと思います。で、このね、アメックスのキャンペーンのいいところは、まああの 20% キャッシュバックで利用すると結構早い段階でそのキャッシュバック金額はね結構ね早く付与されるんで、まあ個人的にはねすごい嬉しい。利用してね、すぐもらえるって結構ありがたいじゃないですか。っていうキャンペーンになっております。で、私の、これクレジットカードによって来てるのかもちょっとね、微妙なところなんですけども、私に来てるのはこの SPG アメックスに、このキャンペーンはすべてね、来ておりますんで、まあ、こればっかりはね、ちょっと、誰が来てどのカードに来るかっていうのはちょっとね、今現在ちょっとわからないなっていう感じですかね。いかがだったでしょうか。今回はね、まあ、11月入って、まあ、ちょっと10日ぐらい経ってですね、今現在やっている、まあ、これからでもね、まあ、利用できるっていうキャンペーンをね、20% キャッシュバックキャンペーンね、紹介させていただきました。ちょっとね、どんどん始まったよ、終わっていく、このキャンペーンなんですけども、ちょっとね、ここで一回まとめたいなと思って、まとめ動画作らせていただきました。この動画役に立った方は、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私、ブログ、ツイッターもやっておりますんで、フォローとチェックしていただけるととても嬉しいです。で、私のツイッターではですね、普段の私生活から、ポイントサイトの案件とかもね、つぶやかしていただいたりしております。私のこの動画のチャンネルではですね、
ANA マイル、ANA のこと、ANA のキャンペーンについて、あともともとはですね、ANA マイルを実際に貯める、ポイントサイトの運用方法なんかもね、紹介しております。で、それ以外には、マリオットボムの宿泊レビュー、飛行機の搭乗レビュー、クレジットカードお得情報、あと私の大好きな街のニューヨークの紹介なんかもさせていただいたりしております。もしよかったらぜひ、チャンネル登録していただいて見ていただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。Thank you.